毎日ラジオ体操282日目、6月10日土曜日。ラジオ体操第一、まずは正しい動きをご覧ください。背伸びの運動から、前から上に上げて横へ下ろします。腕で背筋を伸ばします。腕と足の運動、1、2、3、4。腕を横へ振り、足もかかとを上げたり下ろしたりしながらしっかりと曲げて伸ばします。5、6、腕を回します。外側へ、内側へ、肘をよく伸ばして大きく回しましょう。1、2、3、4。足を開いて胸の運動です。横へ腕を振って斜め上に上げます。5、6、胸を反らせます。1、2、5、6、横曲げです。左横へ曲げてもう一度曲げます。右横へ曲げてもう一度曲げます。繰り返しましょう。5、6、前後に曲げます。弾みをつけて柔らかく3回曲げて手を腰に上体を反らせて戻します。もう一度、1、2、3、4、5、6。腕を振って体をねじります。左側、右側、3、4。斜め後ろへ大きく振ります。4、体側へ右側、左側、3、4、5、6。足を戻して腕と足の運動。肩、上、肩、下、力強く素早く腕を曲げて伸ばします。1、2、3、4、5、6。足を開いて斜め下へ柔らかく2度曲げて正面で胸を反らせます。反対側へも2度曲げて正面で胸を反らせます。1、2、5、6。大きく体を回しましょう。腕を伸ばして大きな円を描きます。反対側へも大きく体を回します。1、5、6。足を戻して両足跳びです。1、2、3、4。開いて閉じ開いて閉じ。1、2、3、4、5、6。腕と足の運動です。1、2、3、4。腕の振りと足の曲げ伸ばしに合わせて呼吸を整えます。深呼吸です。深く息を吸って吐きます。5、6、7。繰り返しましょう。ご視聴ありがとうございました。チャンネル登録、高評価よろしくお願いします。